はじめまして、リチャンネルのりさです。第1回目はホームキャンプソロキャンプでも使えるキャンプの準備を紹介していきます。まだ初心者なので薪割り、焚き火、そして七輪でお肉を焼いていきます。最後まで見ていってください。薪を割っていきたいと思います。用意するものはこの軍手とキンクラ、薪、ハンマーです。実際に割っていきます。セットしていきます。まず最初に土台を移します。次に少し重たいんですけどこちらです。今からテントに使うペグを刺していきます。ハンマーを使います。斜めに刺してハンマー